めよう。生徒の安全を確保する目的で作られた全寮制への理解を得るために、俺はオールマイトと共に家庭訪問に向かった。まずはジロン地下、必ず京香さんを立派なヒーローに育て上げてみせますので、全寮制についてどうか今一度任せていただけないでしょうか。ああ先生、いいっすよ、頭なんか下げなくて。このおっさん、オールマイトの戦い見てこんなロックな人に教えてもらえるなんてって泣いてたらしいっすもん。もっと非難されるものと覚悟してました。理解のある親御さんで助かった。そして感謝します、オールマイト。よせやい、らしくない。それに次は爆豪少年の家だ、そううまくいかないと思うぞ。いや爆豪少年、わざわざ家の前で待っていてくれたんだね。オールマイト、聞きてえことがある。デクはあんたにとって何なんだよ。すまない、爆豪少年、ここだけは晒せないんだ。生徒だよ、君と同様に善とあるヒーローの卵だ。やっぱ本当のことは言わねえか。だったら力ずくで口開かせてやんよ。まったくお前は合理性のかけらもないな。見ての通りオールマイトは重傷だ。そんなに体を持て余してんなら俺が相手してやる。オールマイト、私の後ろに。ファイナルラウンド、レディークラッシュ。相澤君、分かってますよ、家の前ですからね、手加減はしますよ。予想通りだ、これででかい的だな。格闘だ、蹴り上げて。面倒くせえ、殺しの甘いな。何笑って、加減はできねえ。でかい的だな、これで蹴り上げて。面倒くせえ、でかい的だな、トロイ甘いな。明らかだ、食わねえなんて、やだ。その抵抗は非合理的だ、アメージング。何言いたくねえのか、だったらいいわ、家入れ。カツキ、あんた何やってんの。また先生方にご迷惑かけて。あんた家庭訪問のことバレてないとでも思ったの。バレバレよバレバレ。あ、寮の件ですよね。どうかこの子のことをよろしくお願いします。この学校は勝樹を見てくれてるって思いました。こんなどうしようもないやつだけど、さっきみたいにみっちりしごいていいヒーローにしてやってください。爆豪のおふくろさんから話を聞くと、どうやら俺の会見を見て雄英を信頼してくれたらしい。これからは生徒たちを本当の意味で預かることになる。教師一同より一層気を引き締めなくては。まずは二郎と爆豪の家への訪問か。